どうも、このまるです。キータロです。じゃあ今日は日プ女子第4話の感想、まあ、3本目やっていきます。まあ、前回は東京ガールのところまで行って、で、最後に放送があったのはボディ&ソウル2組、まあ、ミュウさんのチームだね。いや、ここさ、まあ、多分すっごい見せてくれるんだろうなと思ってたけど、本当に、なんか尺も多めで、長めで、なんかたっぷり見せてくれたし、やっぱり4話の最後だったよね。そうだね。でもなんかそれにふさわしい、そもそもステージがもうふさわしい、なんか最高のやつだったし、うん、まあ、それに至るまでのストーリーも、まあ、なんか前回の動画でちらも言ったけど、まあ、ミュウさん軸で進んでいくけどさ、なんか、ま、葛藤を得て仲間になってみたいなさ、なんかあの感じで、やっぱりこう、人気練習生が本当多いから、やっぱ結構みんな注目してるだろうし、なんかやっぱこの子たち最高だなみたいなさ、なんか人気練習生なだけあるなっていうパフォーマンスだし、そもそも姿勢もそうだしみたいな感じだったよね、うん、そう。けどやっぱり順風満帆じゃないっていうところがやっぱりドラマチックで本当良かったし、なんか悩みながらもがいて、うん、やっぱりこんなに素晴らしいね、強い人材揃ってるけど、やっぱりいろいろぶつかり合ってみたいなところが本当良かったわ。うん。あとボディ&ソウル、あ、間違えた、バディ&ソウルなとこ、うん、あの、ココロさん知っててよかったと思ったよね。そう。私だけ知ってるんだ、みたいな。ジェネレーションギャップ感じるって言って。うちらの方は感じるよ、みたいな。それは。そう。っていうか、びっくりした。ミュウさんスピード男性だと思っとったんだ。なんでかね。男性の曲さ、ピックアップされんやろ。まず披露する曲に。急にね、なんか、まあ、スピードっていう単語が、ちょっと男性らしい力強さだと思ったんかね。そうだね。うん、なんかさ、全くそんなこと思わんねか知ってる、うちらからしたら。ああ、まあそうだね。うん。スピードってほら、言葉だとスポーツのさ、ほら、スポーツブランドあるから。ああ、まあそっか。水泳とかの。うんうん。確かに、あとまあその、速さみたいな。速い男性みたいな。そう。なんか、スポーツティーなイメージで、多分。ああ、そっかそっか。驚きだよね。でも驚きだよ。でもそっか、なんかさ、ほら、プリューの間ってさ、例えば観光合宿の時とかって多分スマホ没収されてるんだよね。確か。うんうん。そっか、だからさ、曲発表あって、その間に調べるタイミングとかないんだね。だから、うんうん、もうその、端末渡されてやっと知るみたいな、だからあれはリアルか、確かに。そうだね。まあ、端末渡されて、渡された後から、やっぱちょっとこっそりトイレでこう見たりとかっていうね、裏話はさ、なんか今デビューしてる人たちから聞くけど。やめてあげてよ。でもそれ、今渡されたばっかだから多分調べられてないやちゃう、うん。そっかそっか。で、やっぱ前回も軽く触れたけど、ミュウさんがだんだん練習にするにつれてさ、一人の時間が増えてって、やっぱりまあ5対1みたいな感じにちょっとね、描写的には映ってたんだけど、で、たまにそこにココロちゃんがね、話しかけて大丈夫みたいな。そういうところもありつつ、なんか、なかなか思いの丈を話せないみたいな、ミュウさんが。うん。いやー、だ前回も言ったけど、そもそも考え方が絶対ね、ミュウさんとみんなとはちょっと違うんだろうなっていう、なんか、そもそもなんかこう感じ方が違うだろうから、MBTI 的な話をしてます。私は。感じ方が違うから、捉え方とかも違うから、なんかこう、まだ合わせられなかったんだよね、最初はね。うん。うん、まあそれでやっぱどうしてもこう、疎外感というか孤独感感じちゃって、どんどんまあ孤立してってっていう。だからさ、あの前回も言ったけど、本当に途中で、そのな、そんな中、あの、リノさんにやっぱ相談するところが、本当ミュウさん頭いいなと思ったわ。うん。うん。確かに、あのままもんもんとしてさ、終わる。しかもほら、あれなんかレッスンの後だったじゃん。レッスン終わった後だったから、うん、もうしかも結構離れてて、バイバイみたいな時だったじゃん。さよならみたいな。うん。そう。だからよかったよね、思い切って声かけて。いや、そうそう。だってレッスン中は多分、大丈夫だったってことでしょ。そういうとこはまああんま見せずにミュウさんもやっててみたいな。確かに。しかもさ、リノさんって見抜くからさ、見抜いたらさ、その時に声かけたりするけど、それすらも見せなかったってことだよね、ミュウさんは。でもまあでもそれを含めてリノさんは多分あれだよね。絶対いつかこの子は壁破んないといけないだろうなって思ってそうじゃなかった、あの感じなら。そうだね。てか待ってました感あったかもしれん。いや、そうそう、だってそんな感じだったじゃん、来たねみたいなさ。なんか、うん。うんうん。なんか確かに、うんうん、みたいなね。なんか、そう、だってそもそもリノさんのさ、第一声目が、まだね、怖がってんだよね、ミュウちゃんはね、って言ってて、もう、怖がってるんだろうな、みたいなさ、その殻があるんだな、って、ね。ね、分かりきってる感じだったもんね。うん。うん、
すごい良かった。そのさ、結局、だからさ、予告にもあった、日本に逃げてここでデビューしようとすんなよっていうくだりもあったけどさ、まあ、あれの意図もさ、ちゃんと伝わったじゃん。なんていうの、文脈が分かったからさ、本当にしっくりきたし、うんうん、結局、その、違うところに行く自分に勇気持てって言ってて、その壁を破れたら、どこの国行ってもデビューできるよっていう、もう韓国とか日本とか関係なくどこの国行ってもっていう、それがさ、素晴らしくって。リノさんがね、基本的にもう発言してる時も男前すぎて、水の飲み方込みで。チュー。チュー。チュー。ねえ、それさ、今さ、その感じさ、映像だから俺はわかるけど、音声だと分からないよ、チューとか言っても。その男前すぎて、なんか、リノさんが泣き始めちゃった時かな。とかも、なんかリノさんが、ニヤって感じで、そう、スタスタ行く感じもすごいかっこよくて、リノさんってなるよね。もうペットボトル片手に持って、その手をグイって回してさ、もうなんか、かっけーってなったよね。わかる。いや、ほんと、いい師匠って感じだよね。そう。漫画に出てくる、いい師匠みたいな。うんうん。これ見返したら泣いちゃうよね。やばいわ。見返したら泣いちゃう。急に涙目でお届けしてます、私たち。そう。やっぱね、本当に何回でも言うけどさ、自分でスターって分かってて、絶対諦められないから、あなたここにいるのっていうさ、もう最高のやつ。ねえ。うん。負けんなよって。大丈夫？しかも辛かったねって。うん。分かってくれてるんだね。いい話やで、マジで。うん。でもいいよね、ほんとさ、周りの練習生さ、ほんとオープンハートですごいぶつかってるやついっぱいいるから、その人たちのことみんな吸収してみたいな、なんかそれも良かった、なんか。うんうん、そうだね。みゆさんはそういうオープンなハートをこうみんなが学んで同じように心開いて取り組んだ方がいいよってことだもんね。うん、すごくない？なんかだからそれができればさ、ほんとどこに行ってもデビューできるよって言われてるから、だから足りないのそこだったわけじゃん、うんうん、なんかまあ足らればなんか言ったって仕方ないけどさ、リノさんとちょっと前出会ってたらさ、なんかまた運命変わってたかもしれんよね、うん、あ、そうだね。いやでもこれがやっぱミユさんのね、険しくもう美しい道なんやちゃ多分。うん、そうだね。ここでデビューするんやちゃ。だからいやー、てかもう絶対デビューして、てか絶対すると思うんだけど、うん、え、しなかったら意味わかんないもんね。してこそ絶対するし、いや、意味わかんない、うん、絶対するんだけど。そう、いや、なんかいいね、すごい長かったかもしれない、みゆさん的には。でも、ね、やっとたどり着いたねっていうね。うん、わかる。なんかあと、そのやっぱ結局さ、みんなで話し合うときに本音ぶつけ合うけど、なんかそこでさ、なんかまあ割とみゆさんに指摘するようなところあるじゃん、うん、こういう風にしてほしいとかさ、なんかでもそこはごめんねって素直に言える感じも、なんかみゆさんのなんか良さだったよね、うん、すごい素敵だなと思ったわ。わかるわかる。なんか本当に悪気がなくてみたいな、でも悪気あってもなくても私が悪かったからみたいな、本当になんか本当に自分のさ、そうそう、行動をさ、ちゃんと改めようってなってる感じとか、うんうん、うん、あとやっぱり心ちゃんの姉御感っていうかさ、いやー、そう、心ちゃんよかったね、うん、なんか態度で終わらされるより嫌だって言ってくれた方がいいっていうのは、でもすごいわかるし、なんかもうその解決方法知ってるんですか、心さんって思って。ねえ。もう、うん、すごいよ。そう、だからみゆさん的にはさ、まあ、心ちゃんは一回デビューしてて、もう私にとってはそれがすごいこと。もう私はね、何度もそれ逃してきたから、まあ、そういうとこでもやっぱ心ちゃんは先輩っていう感じなんかね。いやー、でもまあそう、わかるわ。その感じもわかる。ちょっとさ、心ちゃん、その一回デビューしてるからこそ、なんか、経験がやっぱすごいからさ、デビューした後の経験ってさ、うん、やっぱすごいじゃん。いいことも悪いことも全部こう、一回経験してるわけだから、なんかその経験の感じがどんどん出てきてるよね、心さんって。うん。そうなん。ねえ、だって今、ナチュラルに、最初、心ちゃんとか言ってた、今、心さんとか言い出したもんね。あ、言っとった、そう言ってたよね。なんかこう、さん付けしたくなるような、その先輩感っていうか、ちょっと人、ちょっと考え方が、やっぱ、すごいしっかりしてて、なんか、解決方法とか、やっぱ彼女も分かってる感じ、うん、うん。だから、桃子はやっぱちょっとすごいんよ。すごいね。うん、まあ、そもそも、心ちゃんが悩んでたのを、こじ開けたというか、寄り添った桃さんがやばいけど。そうそうそう。なんか、なんて言うんだろう。すごいあれだよね。みゆ、そう。心、桃な、みたいな、そんな。そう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 。なんかね、メンタル強さランキングみたいな。そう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 。いやー、すごいっちゃ。うん、で、まあ、その後みんなで話し合いとかしてるけど、やっぱりその、ケンモスさんが、ちょっとコクンコクンみたいな、居眠りして、みたいなところも、可愛かったね。てか、ケンモスさん、私、最初のキューティーハギの時、もっとこう、なんか、気取った感じの方なんかなと思ったら、なんせ顔が超美しいから、
美しい系だから。そう、うん。ちょっとツンツン系かと思っとったん。スンみたいな。そう、うん。そうそうそう。そのなんかだから、ちょっと気さくな姉さん感があってすごい良くない？いや、めっちゃいそう。いや、ギャップ萌えだった、本当に。ねえ。寝ちゃって3歳みたいな、なんかすいません、みたいな。なんかあの感じ、すごい親しみ枠じゃん、と思って。そう。だからここのチームやっぱすごかったよね。なんかそもそも、描写としてはなかったけど、やっぱつづみさんが、そもそもこのダンスすごいチーム、みんなできるチームにいて、うん、できてることもすごいし。そうだね。なんかそこだって一つのストーリー作れそうだけどさ、もうさらっとね、もううまかったから。そう。おかしいよ。つづみさんもおかしいよ。本当に。うん、あと、さとしって言われとったしね、つづみさん。あ、言われとった。どういうポケモンってこと？キャップが、ポケモンみたいな感じだ。ああ、そっか、そっか、うん、そうだね。そう、ゲットだぜ、みたいな。だサトシ、なんか、よかったから、サトシって、すごい、ケモトさんがすごい言っとって、サトシって言っとると思って、すごい面白いなと思った。なるほどね。でも、あとはさ、スズさんもさ、やっぱ、ふわふわっていうさ、可愛らしいスズさんって感じだけど、割と芯があって、やっぱちゃんと言いたいこと言うみたいな、結構そこもなんか、新たな一面知れた感じだったわ。そうだね。なんか忘れとったけど、なんか先生がさ、トレーナーの先生が16歳なんだよ、嘘でしょみたいなこと言ってたんだけど、ほんとうちらも知ってたけど嘘でしょってなったもん、やっぱり。そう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 。あ、そうだったみたいな。なんかそのくだり見て、あ、そうだったって思い出したっていうか。うん。やっぱそう思ったらスーさんすごいよね。すごい。やっぱりステージだけど、いや本当に引きの絵じゃなくてさ、やっぱりもうちゃんと見せてくれるから、ほんと待ってましたばりだったよね。そうだね。なんか、定点の時もね、動きやっぱすごいかっこいいな。例えばダンスのさ、なんか、こう、なんだろう。こういうのってなんて言うのこれ。わからん。なんかさ、ちょっと、なんかヒップホップ要素みたいなのあるじゃんこの曲ってさ、うん。アップダウン、アップダウンみたいなさ。なんか、ちょっと全然言葉説明できないんだけど、なんか割とわかりやすいヒップホップの動きみたいなダンスのところだと思うんだけど、なんかそことかの動きとか一つとっても、心ちゃんダンスすごい上手だなと思ったりして、あと、うん、身長とか、手足も長いからやっぱ迫力もあるし、なんか、その見た時にすごい、心ちゃんすごいって思うこと多くて。まあ、うん、そうだね。そうそう。だから結構心ちゃん良かったじゃん、点数的にも。うん。なんかすごい納得できたわ。確かにそうだね。なんか俺練習的にすごい思ったかな。すごいわかりやすくて、なんか、うん、うん。うん。教え方もだし、やっぱ一つ一つの動作が綺麗だったから、ああ、上手なんだって改めてね、認識したわ。わかる。みんな上手いよね、ここね、でも。うん。やっぱあれかね、そのミュウさんの最初の美しさ。てかミュウさんは美しすぎるし、見るたびやばいよなって思うもんね、そもそもね。いや、そうなん。だからもう何回も言うけど、このね、おでこ全出しのポニーテールが好きすぎる。わかる、美貌。てか、この衣装もいいよね。うん。いい。なんかいいよね。そう、かっこいいわ。うん。ただその表情もすごいかっこいいし、歌も良かったし。いや、でもみんないいんだけどな。あと、すずさんも良かったんよな。やっぱサビで結構パートも多くて。で、そこをさ、ちゃんと、かっこよくできるじゃん。なんかサビでさ、失敗してるパターンも今回グループバトルって多かったと思うんだけど、ちょっと音がずれちゃったりとか。うん。やっぱもう、可愛い上に決めてくるからね。本当に。でもやっぱここはあれだったね。つづみさんが、もうボーカルがもう、パートも多い上に安定感すごくて、しかも、もうめっちゃうまい、かますとこかますみたいな、こう欲しい要素全部やってくれる感じ、ボーカルで。うん。だから彼女1位は、まあだろうねって思ったし、なんかその全体で1位っていうのもすごい、つづみさんだろうなってもう思ったじゃん。まあそもそも隠された時点でつづみさん1位だろうなってだったし。うん、そうだね。すごいよね。うん。面白いね。だからこんなにさ、強いメンバー集まって、その中で、つづみさん、その中で1位なのもすごいし。うん。うん。なんか逆に壁とか今後あるんかなって思うわ。結構順調に見えるじゃん、やっぱ、つづみさんって。そうだね。だってもう、練習生評価でも1位で、でもステージでも1位取って、みたいな感じだもんね。うん。で、しかもさ、やっぱ1位って言われたらすごい驚く。すごい驚くじゃん。本当にみたいな反応して、うん、多分すごいいい子なんだろうな、みたいなのが、いろんなとこでわかるじゃん、彼女って。性格良さそうだな、みたいな。うん。なんかね、ちょっとあどけないさ、正面感みたいな。やっぱそれがサトシなんかな、そのなんかね。あいちゃーんって言ったりとかさ。そうね。ポケモンゲットだぜみたいなさ。感じやねんか。ポケモン見たことないもんね、ほとんど。そう。あんま見たことない今。だから反応がすごい鈍かったわ、今。そう。こんな有名なフレーズなのにパッド戦が俺ぐらいだよね。マジで。まあまあ、だからそういうなんかちょっとなんだろう、主人公味みたいなね。その、ジャンプの主人公、うん、ジャンプじゃないか、ポケモンは。ゲームだけど。なんか物語の主人公味あるよね。うん。うん。わかるわかる。なんか、野原駆け回ってそう。いいね。好き。すごい癒される。ね、いいよね。
で以上でね、今回は日プ女子第4話の感想についてね、話していったんだけど、いや、ちょっと待って。ボディ&ソウル2組だけで、もうこんなに盛りだくさん。まだ話せるよ、本当は。ねえ、わかる。めっちゃわかる。あとは、あれだよね、最後の方に、まあ、ステージの順位発表とかもあったりして。まあ、これはでも正直さ、なんか一喜一憂するだろうけど、まあ、そこまで正直すごい、なんだろう。全体的な、順位のやつには、ベネフィットもらってたら結構あれだけど、まあ、なければ別にっていうのも正直私は思っとるから、まあそうだね。今回の指標どれぐらいなんかね、その票数がさ、わからんけど、まあ3000票で、まあその本当にラインギリギリの人とかはさ、まあちょっとね、それによって変わるかもしれんけど、まあそこまで比率的にはって感じはするよね。順位の入れ替えはあれど、やっぱベネフィットのなんかメリットって、やっぱ脱落のボーダーラインとかであった方がいいってやつだからさ。ね。なんかこの順位発表、そんな、私重要視してないんで、毎回。正直。最初ってやっぱ結構な期間投票してたし、それの積み重ねだから、しかも今回ってさ、1日1人2票できるじゃん。だから結構票数も多いと思うし、まあ、ベネフィットの重要さって結構後半になるにつれてだよね。なんかまあ、でもさ、今までのプールとかよりちょっと割と丁寧に順位発表するなと思ったわ、このステージのやつは。確かに確かにそうだね。そう、いつもあんまりささーってやって、もちろん、ひゃー、わーみたいなあるけど、割と淡々としとるっていうか、なんか、こう、すごい意味ありげにやってきたなと思ったわ、日プ女子は。最後に、かぐらさんが、すごい、なんか、泣いてて、全然成長できてないし、って。ね、16位でね、ちょっと泣いててさ。でも、ダンスはちょっと上手くなったかなっていう、結構メンタル強そうですごい好きだな。メンタル強いってなって。すごい自己肯定感高かったよね。そう。いいなってなった。めっちゃいい。大事だよ、そういうの。あと、これも言うの忘れてた。カエラさんも良かった。木村カエラさん。あ、どこどこどこ？あのさ、その、順位発表の時、順位発表っていうか、ステージの順位発表の時に、結局、みんな、その、うまくできた人とか、うまくできなかった人とか、それぞれいると思うけど、私たちの職業は、やっぱりステージが全てだから、どんだけ頑張ってきても、その時に見せないといけないよっていう、やっぱカエラさん、歌手だからこそすごい重みあるなと思って。そうだね。なんか、そのなんだろう、厳しさ教える感じめっちゃかっこいいよね。そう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 、なんか、めちゃいいな。なんか、淡々と言ってたけど、すごい刺さるなと思って。そうだね。そうなんよね。だって結局やっぱ JYP も、JY パークも言ってたけどさ、チャンスはそんなに訪れない。でもそのチャンスを、やっぱちゃんと自分のものにできる人が、どうこう。いいとこ覚えてない？どうこうでした。多分そういう人がスターみたいな感じだよね。そうそうそう。っていうのは、まあ、結局同じ感じだもんね。今がチャンスで、それを出せるか出せないかって、やっぱすごい大切だもんね。そう、だからチャンスを今すぐゲットしたい。そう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 。まあだからさ、日プ女子の次の放送が楽しみだよね。そうだね。鈴さんバージョン。最後鈴さんだから。